さあ地獄の鬼ごっこ闇のゲームの始まりです。捕まれば即終了、まさしく筋肉のシャトルラン。オオスズメバチに2回刺されると死んでしまうという人生のルールが存在しますが、2匹どころではありません。大群が襲いかかっています。3月22日、集まれ動物の森を実況してツイッターにアップしたところ、皆さんから反応がありました。このツイートは一気に拡散され、あっという間に1万いいね。1万、おめでとうございます。この瞬間を遠くで見届けていた友達もありがとうございます。リツイートの勢いも全国1位に。そして今日も一日無人島ののどかな生活が始まりました。地獄の鈴木、距離は十分にある。仕掛けるか、村人の呼吸虫網一戦。アナウンサーの先輩方もあつ森を実況、ツイッターで話題になりました。こうしたアナウンサーがあつ森を実況する流れがネットニュースやまとめ記事にもなりました。今回のルーティーンはツイートをした次の日からのスタートです。管理術というテーマでお話ししたいと思います。でその後にブログの記事を更新して、でオンラインサロンの記事を更新して、はい、月曜日です。それじゃあ行ってきます。帰ってきました。3日前にチャンネル登録2000人達成しました。で昨日からあつ森実況がめちゃくちゃバズってて、いいねがぐんぐんぐん伸びてる状況なんですけど、今朝起きた段階でチャンネル登録5000人超えてて、でさっき確認したら、6300人まで増えてました。ちょっと伸びがえぐいことになってて、なんで今日はこれから新規の人に向けた動画を作ろうかなと思います。いや本当にありがとうございました。ということでね、今日も京都でシャドーバースやっていきたいんでございますが、こちらのカードいきましょう。じゃん、アイアンスティンガーということで、こうした危機的状況の中でもこの軽やかなステップ、期末テストが終わった後の放課後、給料日のサラリーマンのような軽快な足運びを見せています。早速もぐもぐタイム。奥馬バターチキンカレーにスパイシーチキン、アップルとレーズンのチーズケおいち。今日はロケなんで、ちょっとこういう軽めの格好で行きたいと思います。
それじゃあ行ってきます。帰ってきました。昨日のこの時間が6300人の登録だったんですけど、ちょうど24時間が経ってさっき確認したら7200人でした。900人増えてます。1日でめっちゃいい流れが来てる。今日もこれから動画上げます。まこなりです。仕事ができて結果を出し続けてきた人たちの家はどこもシンプルで洗練されています。全員が配膳カードはユカ対ユカ。一目見ただけで感じることができるたらならぬ雰囲気、これが令和に現れた侍か。で、先日僕はこういったツイートをしました。で、読み上げていくと、成果を出せない人の行動のまとめことが多いんですね。で、どれぐらい届くかっていうと、多分リアルに1日30件ぐらい、届いてるんじゃないかなと思って発注したので、その意思疎通にズレがなかった、進行方向にズレがなかったんですね。これ当然飲みに行こうと思ったら何かの作業を犠牲にしなきゃいけないんですね。絵本のことを考える時間だったのかないと思うんですね。でね、その、瞬間に返せないとか払えないのは別にいいんですけども。水曜日です。今日はちょっと早めに行く仕事なので、これから会社に向かいます。行ってきます。あの、指導しないんですよね。指導はしないんですよね。でも、なんかイートインのところ食べたのが面白いね。食べちゃったね。そうそう、ツイートバズバブルが終わって、もう通知もまあまあ止まりましたね。こっからまた気持ちを改めて頑張っていこうと思います。取り組んでるけど、これ失敗したらどうしようとか、あともしくはなんか今この道、そういうこと言われたりするんですね。で、言われるたびに毎回答えてるんですけど、もちろんその超怖いです。を包囲しました。あとは侍の独壇場、背中の傷は剣士の恥。さあ、ここも外しますが、本編の細かい部分にこだわってて結構時間がかかりましたが、なんとかこの今日中には上がりそうです。浜辺に響く足音、そして揺れる2つの影、カップルでしょうか。いいえ、命をかけたレースが始まっています。追いかけるのは毒蜘蛛トランチュラ、追いかけられているのは人間。一度捕まれば間もなくあっちの世界へまっしぐら。しかし逆に捕まえることができれば8000ベル。これから皆さんはね、今日の午後もスピーチするし、今後も話し方の学校を卒業した後もあらゆる場所でスピーチすることになります。
木曜日です。それじゃあ行ってきます。帰ってきました。さっき確認したらもうちょっとでチャンネル登録7500人届きそうです。メラドーマ、メラドーマ、うわみんなワニが死んだって。おー、カンニングだ。不正が行われたんだけど今完全にこのキャラさ、主人公対主人公、ゲーム会社の看板を背負った負けられない戦いが始まりました。はタクちゃんがめちゃめちゃその人と関わっていう魔法の事例を僕聞いたことがないんですよね。ああ、だからリアリティがないなと。昨日動画は撮って上げる前に寝てしまっていたので、会社に行く前に動画を1本上げてから、まあ、行こうと思います。煽ってる煽ってる煽ってる。主人公が必ずしも善人とは限りません。本性がちらっと出てしまいました。恋愛禁止のはずのアイドルがスキャンダルされてしまうように、ゲーム会社を代表する主人公であるからこそつい羽目を外したくなったのでしょうか。金曜日です。まだ最終日じゃないんだけど、はい、ということで行ってきます。環境だったと思っていたらいつの間にかね、もうプラスアルファでいい。あと今日はね、久々登場森の親玉、5コス4号、このフォロワーの攻撃力か体力が能力でプラスされた時、相手のフォロワー全てにダメージと。ツイートが伸びてなんやかんや5日目6日目ぐらいにはなるんですけど、ありがたいことにいろんなメッセージをいただいておりまして、この1週間なかなか返すタイミングというのがなかったので、これから返していきたいと思います。もしかしたらもう一生帰れないかもしれないんですけども、ちょっと取りだめというかね、自分の墓場が自分のデッキより多いならさっきと同じですね。だったらこのバトル中、今日帰ってきたら実況者大会に参加させてもらいます。さっきも朝軽く練習しました。まあどうなんだろう最終日です。行ってきます。6連勤が終わりました。長かった。実況者大会始まってます。この試合の次の次に J さんと対戦します。どうなるんでしょう。頑張ります。会議やろうが大吉。
ありがとう、来てくれて。乾杯でした。対戦ありがとうございました。